怪獣アカデミー GO。 軟体怪獣レビーラ、身長0-55m、体重0-3万トン、大阪城と同じくらいの背の高さになれるんですよ。 FK1 という殺菌剤をかけるとドロドロになって地下へ逃げてしまうレビーラ。レビーラの正体は何だと思います？実は人間が作った怪獣なんですよ。自分の名前を世界中の人に知ってもらうためにわざと殺菌剤 FK1 とそれに弱いレビーラ、この2つを作った悪い大人がいたんです。そんなレビーラですが、ブレイザーと我らがアースガロンの協力でカチコチになった後倒されたんですよ。遠い銀河のブレイザー、まばゆい光の中からやってきた正義の巨人、ウルトラマンブレイザー、毎週土曜朝9時放送中。